浜ゆっこです。ひでみです。今日は12ヶ月目のイデコの運用状況を公開します。の巻、はい、ついにイデコを始めて1年が経ちました。12ヶ月分の運用状況を公開したいと思います。まずイデコは何かなんですけど、イデコは自分で年金を作っていこうみたいな制度です。自分で金融商品と金額を選択して自分で積み立てをしていきます。僕は SBI 証券のセレクトプランでイデコをしています。理由は手数料の安さと購入できる金融商品が多いからです。 SBI 証券や楽天証券などがイデコの手数料が一番安いです。手数料についてはこちらの動画で話してますので、興味のある方は見てみてください。イデコにはこのような感じでメリット、デメリットがあります。最大のメリットは掛け金が所得から控除されます。もし一般的なサラリーマンの上限の掛け金2万3000円を毎月払ったとしたら、1年間で8万2800円も節税効果があります。約8万円が減税されて後から返ってくるというわけですね。金融商品を買って節税ができる、これはとても美味しくないですか。ただイデコの最大のデメリット、取り出しが60歳までできないというものがあります。これは何があっても60歳までは取り出すことができません。ちょっとこれは嫌な人多いかもしれないですね。ただイデコは自分の老後のお金を作ることが目的なので、僕はむしろこれでいいかなと思っています。絶対に取り出すことができないからこそ、60歳の自分にこのお金を渡すことが確定しているので、そういう安心感はあるかなと思います。ということで僕はイデコをお勧めしています。所得控除が最大のメリットなので、控除する所得がない人、例えば専業主婦の方などはイデコをしてもあまり旨味がないかと思います。60歳まで働くという人はイデコを考えてみてもいいんじゃないでしょうか。ではお勧めしているイデコを実際にやってみたらどうなるのかを見ていきたいと思います。前月までの運用実績がこちらです。資産残高が28万259円、損益がプラス2万7259円でした。それでは今月の運用実績がこちらです。資産残高が30万9835円、損益がプラス3万3835円でした。増えましたね。増えましたね。これは結構大きくないですか？で、しかもですよ、これにプラスして所得控除によって8万円ぐらい減税されます。合わせると11万円ぐらいプラスになってますね。もちろん運用利益がプラスになるかは確定ではありません。ただ世界株とか米国株に連動するインデックスファンドを数十年単位で持っておけば、おそらくプラスになるとは思います。なぜなら世界の人口は今後も増え続けるので、経済活動も成長し続けると思うからです。ただこればっかりは数十年後になってみないと本当に成長しているかはわからないので、どういう商品を買うかはお任せします。僕からこれを買った方がいいっていうことは言わないです。商品を選ぶ上で元本保証型はやめた方がいいです。イデコは毎月手数料がかかるので、もし元本保証型を買ってしまうと必ず元本割れしてしまうからです。なので元本保証型は僕はお勧めしません。数十年イデコは運用することになるので、まあ僕はインデックスファンドがいいと思ってますけど、そこは皆さんの判断にお任せします。運用利益がどうなるかは確定できないですが、掛け金が所得から控除されて税金が返ってくるということと、60歳でイデコで作ったお金がもらえるということ、これらは確定しています。ですので老後のお金をよりお得に作っていくんだったらイデコがいいかなと僕は思っています。もしよかったら今回の動画参考にしてみてください。イデコは自分で作る年金みたいなものですからね。そうですね。もしこの中で年金払ってないっていう人がいたら、年金払う方を先にやった方がいいですよね。まあ、もちろんそうですね。そっちの方がお得ですね。しかも年金ってもし自分に何かあった時にお金がもらえるんですよね。働けなくなったとか、例えば腕が切れてもうちょっとねプログラミングの仕事できませんとかっていう時も、そうするとお金がもらえるようになるので、まあ年金はね、僕は優先して払うべきだと思ってます。そうですね。老後のためだけじゃなく障害年金とかもありますね。そうですね。はい、というわけで今回は12ヶ月目のイデコの運用状況を公開しました。浜井子と秀幸がお送りしました。ためになった、楽しかったという人は高評価とチャンネル登録お願いします。チャンネル登録するとお得情報をいち早く知ることができますよ。
またねー、バイバーイ。バイバーイ。